はい、今日は、サスアームの型について、お話しします。簡単に言ってサスアームの型って、必要なのかとかどれぐらい必要かっていうことの話なんですけど、そもそもサスアームの型が必要な理由っていうところを一例として、ご紹介できればなと思いました。カーボンダブルデッキなんかの車だとあんまり実感ないんですけど、僕はこの樹脂シャーシこういったバスタブとかって言われる樹脂のシャーシの車の場合はこのガタを結構大きく取るようにしています。今このリアのサスアームはミニカワが TRF420 用の、ものがついていて、左側には標準の418、これは418用なのかな。そうですね、 PA07 用ではないですね。418用のアームがついています。これはどちらも普通に今取り付けてある状態なんですけど、これは今ちょっと420側には少しだけこっちと違うことがあります。何が違うかっていうと、こっちはですね、この418サスアーム側っていうのは、かなり分かりにくいですが、すごい少しだけガタがある状態です。僕がいつも設定するよりはかなり少ないんですけど、ガタがある状態ですね。でこっちはですね、普通にサスアーム動くんですけど、手で触った感じはもうほぼガタが感じられないぐらいです。ちょっと極端な例なんですけど、ガタがない車っていうのは僕がなんでガタがない車が好きじゃないかっていう、のをご説明したいなと思います。車、特にこの樹脂のシャーシは、車がこう路面でバンプしたりとか衝撃を受けることによってシャーシがいろんな方向にこう、ねじれ、ています。で特に気温が高い夏場なんかだとシャーシ自身が柔らかくなるので、おそらく結構な量がねじれていると想像しています。でこればっかりは、ねじれの量のセンサーをつけて、どれぐらいねじれているかとかっていう測定をすることができないので、かなり感覚値的な話にはなってしまうんですけども、そういうことが起こっているだろうと思います。そんな中で、今このシャーシをですねニッパーの上に少し置いてみたんですけど、シャーシがこう歪んだ状態を作るとどうなるかっていうと、単純にシャーシのセンターをキュッと押してみます。はい、これでガタがある418アームの方は変わらないんですけど、こっち側ですね、こっち側はこれ分かりますか。はい、はい、こんな風に、ガタを詰めすぎることによってシャーシが歪むと、このサスブロック、サスマウントですね、サスマウントとサスマウントの距離がギュッて変わっちゃうので、その時にサスマウントがこのスペーサーを押しちゃってサスペンションアームっていうものがこう動けなくなってしまいます。これを要は車が最大に歪んだ時でも動くようにしておかなければならないというのはここのガタに求められる、根本の部分かなと思います。ガタが多くなると運転がしやすいとか、ガタが少なくなるとすごいシビアになるとか、そういった面も側面もあるとは思いますが、僕はまずはここですね、この車体の歪みに対して全くいかなる場合も影響を受けないということが重要だと思っています。僕自身は昔はすごくガタを少なくしてました。
が、ある時ですね、上手な人から、ガタの話になって、その方は全然ガタは多くても気にしないっていう方でして、え極端な話0.5ぐらい0.5ミリぐらいのガタがあってももうないよりはマシっていう感覚の人だったので、そういった方にも会いまして、すごく感銘を受けた記憶があります。それから僕は結構ガタを多めに取るようになりました。というわけでガタが少なすぎるとサスアーム自身がちゃんと動かなくなるよっていうことを見ていただけたかなと思います。はい。あとはそうですね、この420のサスアームですけど、この部分ですね、ここには、ブロックを1個入れてダンパーの下側を決めるっていう構造になってます。で、取扱説明書的には、ブッシュを入れて、この芋ネジを入れてくださいとなってるんですけど、これちょっと壊れるまでのテストはしてないので何とも言えないんですが、僕の感覚値ですけど、この芋ネジをですね、もう回らなくなるぐらいに締め込むっていうのはあまり良くないんじゃないかなと僕は今思っています。というのはこのダンパーの力を受けるところっていうのは実質ここの面だけなので、ここに対するストレスが芋ネジを入れることで、ちょっと大きくなっちゃうなと思って、僕は一回回らないところまで入れた後、1周分ですね。このネジは1周で 0.5 ミリ移動するピッチだと思うので、当たるところまで芋ネジ入れて 0.5 ミリ手前に戻すっていうことをしてます。これで、この面だけでストレスを受けるっていうことは変わらないんですけど、余計なトラブルが起きにくくなってくれるんじゃないかなと期待をしています。あとはそうですね、このサスアームが折れたりした時にこのブロックがどっかに行っちゃうと嫌なので、僕はですねこのバスコークですね、世に言う多分これシリコンシーラントってやつだと思うんですけど、これをちょっと塗りすぎたけど、このシリコン系のシール剤を、塗って合ってるな、塗ってここに装着しています。これによって、この辺がね何か壊れてもできるだけこのブロックが紛失しないようにと思ってやっています。そして芋ネジを当たるところまで入れた後1周分戻すと、こんな風にして使っています。これがねいいか悪いか分かんないですけど、こんなトラブル防止している人もいるんだなっていうふうに思ってもらえるといいかなと思います。はい、この後は相変わらずこの TA07 を順次メンテしていくわけですけど、この後はそうですね、先日からサーボをKO プロポのフレクションにするかグラスパーにするかとかちょっと思ってましたが、今のところ、グラスパーをつけるつもりで、進めています。はい、また何かご紹介できそうなものがあればご紹介いたします。今日は以上です。